Hello, Jazzies! 皆さんどうも元気ですか？アリナちゃんようこそ、アリナちゃんです。そしてぜひぜひまた、皆さんのリクエストいつもありがとうございます。ビーズのまだ知らない曲でもかなり名曲でしょ？まあビーズの曲、どの曲名曲だけどね、チェックしてみましょう。Deep Kiss という曲。まあ、曲だけなんかライブ YouTube でないだからね。だからぜひ。一緒にチェックしてみましょう。3日 GO いいっすね。お。いいな。メロディーめっちゃ好き。わあ、いいんじゃない。かっこいいっすね。すごい、はい、多分きっと絶対パフォーマンス、この曲のパフォーマンスめっちゃいい感じはずだよ。想像できるだけ。すごいメロディも歌詞もタイトルも本当に好き。いい感じ、めちゃ楽しかった。すごくいい曲。そしてただ想像できる、どのだけこの曲も、まあ、
例えばどこかで DVD でも YouTube でもパフォーマンスを見れてすごくいいんだけど、生でこの曲を聴くとすごい経験になるね。まあ忘れないと思う。まあたくさん別の曲こんな感じでもね、すごく印象的、忘れないっていう感じ。まあパフォーマンス見たら特に生で、皆さんまあ別のライブ行ったならそれわかるでしょ。私より、私は行ってなかったからね。今はねいつか行くと思うけど、いつかね。まあ本当に楽しかった、すごくいい。まあもう言ってたでしょ、メロディーもギターも歌声ももちろん歌詞もまあいつも通りみたいだけど、めっちゃかっこよかった。あ、そして皆さんのコメント待ってます。ドーマスカークの曲のこと、曲のことだけね。あ、歌詞もパフォーマンスないからねコメント待ってます。デルシックスともいつも待ってます。そして今日も私と一緒に見てくれてありがとうございました。リアクションも本当にありがとうございました。楽しかった。そしてまあ私と一緒にこの曲を聴いたら、リアクション見たら、少しだけでも楽しんでたなら、ぜひグッドボタンもシェアとチャンネル登録もぜひお願いします。バイバイ。